ガラクターナ、やってきました。こちらですね。この先に、これ、調べてみると、鍵を使う。中には一体何が？人が出てきた。人というか虫か。調べる。神の調律器。偉大なる力の持ち主たちと共鳴する装置です。ハローネスの神々を求め、その力と同期し、さらなる高みへと登りましょう。なんだと言うんだ？とりあえず夢見の木を使ってみよう。夢見の釘。どっか異次元に飛ばされましたね。あ、なんだこれは。ムービーが始まった？どうだか。冒涜。なんとか冒涜。到着した。一体何者なんだ？なぜ閉じ込められていたのか。神の家。ついに私は神の家へと到達してしまったか。鍵穴。なんだ。封印が解けた。あ、なんだ、挑戦する？これは今まで倒したことのあるボスですね。ちゃんと隠しボスもいますね。ドッペルゲンガー。あと2体ほどまだ出会ったことのないボスがいる。そんな感じか。これは？あ、ここにもボス。まだ結構いるんだ、じゃあ。あれ、これ DLC のボスもいない？なんか左下の方にね。そんな感じがしますね。結構広いな、ここは。一回上行ってみよう。これなんだ？ベンチか。ふぅ、温まる。こちらに行けるようですね。入る。これはなんだ？これはまだ進めない。なんだなんだ。まだまだいろんな場所ありそうだな。調べる。あ、神々の間。今まで出会ったことのある、ボス敵とかザコ敵とかかな。守護者ホーネット。監視者ホーネット。ホーネットって何種類かいるのかな？全部同一人物じゃなくてね。あ、なんだ？あ、挑戦する。これ以前戦ったことのあるボス。挑戦できんのか？通常上位。とりあえず通常戦ってみますか。これ多分一番初めのすごい弱いこいつですよね。うん。グラザーママ。上位となるとすごい強いのかな。これはちゃんとチャームを装備した方が良さそうだな。結構今不要なチャームを装備してますからね。グレイトスラッシュ。はいよ。はい。はいよ。なるほど。切りまくる。しかしなんか随分硬くなってますね、おそらく。まず一戦目倒した。こいつを倒すと、何か起きんのかな？ああ、なんか印がつきましたね。まあ今はとりあえずいいかな？今まで戦ったことのあるボスのみかな？挑戦できるのは。ホーネットね。配管の迷路の中にいる。どこにいるんだろうな。配管ね、地下水路かな。見捨てられた塔の頂に住む。見捨てられた塔。どこかな。闘技場の中。闘技場最後に出てくるのかな、これ。そんな感じですね。書庫の底に沈み、眠る。書庫ね。偽りの忠義に染まった庭を汚す。庭か。どこだ？神。これはラスボス的な感じですね。上にも行けるようだが、こっちには行けない。これは、ランタンに光が灯るその時待つ。ランタン。DLC かな？空洞の神。神殿の頂き。随分神が増えてきたよ。神殿の頂き。ここら辺は強すぎるボスがいるんじゃないの？もしかして。うん。みんな神系ですね。廃棄物。これ今私の夢かな。これは誰だ？ゴーブ。ゴーブは夢の戦士かな。世界の外れ。あ、やっぱりそうですね。夢の戦士系ですね。ゼロ。静かなる聖域。すごいいっぱいいるぞ。じゃあとりあえずここは一回出まして、
まだ行ってないとこね、どんどん行きましょう。ここから出れる。うわぁ。これ出たはいいけど、ここか。ガラクタ穴。来るまでがちょっと時間かかりますね。結構遠いんですね、ここ。まあ仕方ないか。軒並み遊び終えたら来る感じかな、ここは。これじゃ行くとこがないって時にこちらに来て、なんか挑戦する感じですかね。じゃあ新たに、行ってない場所ね。探っていきましょう。あとは涙の都の、多分二段ジャンプで行ける場所が増えている。ので、そちら行ってみるのがいいかもしれませんね。あれ?涙の都の、アイテムを交換してくれる場所、扉が閉まってますね。どうしたんだ?外出中、湖の広場に行くと、売れるらしいですね。ちょっと右かな?売りたい場合は。ここにいましたね。謎の戦士よ。お前は何者だ?お前の泉の他に、なぜ誰もお前について語らない?この後ろのこの戦士が、謎であると。正体がわからないですね。まあいいや、じゃあ、こっから右に行って、上行ってみましょう。ジャンプで、行けるようになりましたね。こちら、この先には一体何がいるんだ?相変わらず、敵が結構いますね。倒していくか。左にはベンチがある。まずは下に敵がいるから、倒していきますか?お金かな?こちらが開いたようですね。さらにスイッチ。どこかが開いた?ここかな?開いたのは。こちらを進むと、何があるんだ?スイッチを発見。左のベンチが先かな?なかなか綺麗な場所にね、ベンチがありますね。こういうのはいいですね。地図を見る。左の通路に繋がっている。ではこちら、上に行ってみましょう。エレベーターを使って、こちらには上に行ける。左はどうだ?こっからも上に行ける。じゃあ行ってみますか。BGM は止まった。あ、イモムシ発見した。助けたいところだが、何かあるな。これはなんだ?しまった。あ、これは敵のようだが。この光はなんだ?あ、しまった。おー、来るのか。おー、監視塔の騎士。おー、突っ込んできた。奴はお腹を出した時は弱点かな。ああ、危ないね。お互いが切り合うと、こっちもダメージを受けないようですね。はい、はいよ。ああ、新手が来そうだ、これ。新手が来たけど、車に倒した。お腹じゃ出した時に、グレートスラッシュ。新手、グレートスラッシュ。スラッシュ。ああ、くれた。あ、まあ、囲まれる、囲まれる。今ちょっと逃げたいが。はいよ。囲まれるぞ。ライフ回復したい。ちょっとだけ回復。危ない。今ちょっと切る。あ、突っ込んできた。突っ込まれてきてはいな。切って切って。危ないぞ。今ちょっとパワー貯める。ちょっとだけ回復した。あ、これだ。よいしょ。グレートスラッシュ。飛んできたけど。2体。貴様を切る。切って切って。ジャンプでかわす。グレートスラッシュ。切りまくる。よっしゃ。来るか?新手が。ああ、まずい。回復する暇ないな、これ。死ぬ。死んでしまうぞ。おい。うわあ。このツッコミが何が強い。これの対策をしよう。では初めてこのハイブの地、これとジョニーの祝福、これを組み合わせてみましょう。これは自ら回復ができなくなるが防御力が高まる。さらにハイブの地で自動的に回復する。
あと武器の長さはちょっと短くなってしまいましたが、これは仕方ないかな。この釘師のエコー、これを使って必殺技中心でいきましょう。これね、貯めるの早いんで、これなら攻撃のね、長さが足りなくてもなんとかカバーできるんじゃないかな。あ、なんかライフの表示が面白いですね。全部青色に変わってる。再挑戦、いくぞ。まずハローキル、グレートスラッシュ、ジャンプかわして、あぞあいよ、突っ込んでくるか、グレートスラッシュ、さらにスラッシュ、まず1体目、1体目は楽勝で倒しましたが、次は2体か、今当たんないんだ。あー、ぶたぶたぶた、あー、来た来た来た、ジャンプでかわす、グレートスラッシュ、2体連続がやっぱきついね。スラッシュ決める、これどうだ、ジャンプでかわして、グレートスラッシュ、2体目来るか、スラッシュ決めて、よいしょ、サザエ3体連続が来ないようだが危ないぞ。次は貴様倒していく、腹を切って、どれどれだ、あー、くれた、ジャンプでかわす、かわせない、かわせない、腹を切って、あーあああ、まずまず、敵のペースだ、なんとか私のペースに持ち込まなくてはならないな。腹を切る、見たがわよ、貴様の腹を切りまくる、新手、腹を切って、食らってしまったが、かまずに切る、ああ、くるくる、うわ、腹を切って、おいよ、かまぞ、腹切りまくり、あう、まずまず、体力ない、わう、腹を切る、よしよしよ、あと何体だ、必殺を使っていくか、うれ、グレートスラッシュ、決まった、パワーためでも回復できないか、よし、ああ、何かが起きたようだ、今何か印が表示されましたが、こっちでいいのかな、こちらに進む、誰かいらっしゃいますか、お宝を発見、ハローネスの紋章、お金か、お金をたっぷりゲット、あ、今何かあったかな、どうだろう、途中何かありそうな場所ですが、後で調べよう。右に死体がある、左はどうだ、これは望遠鏡かな、調べる、ずっと曲がってますけどね、動かすことはできない、こっから何かを覗いていたんですかね。死体を発見、あ、敵は普通にいる、なんだこれ、夢見ろ、ああ、飛んでしまった、まあいいか、再び夢見の杭が効かない、あ、効くか、攻撃するのかな、攻撃しまくって何かを回収する、うわー、吸い取れ、吸い取りまくり、ひゃー、これで二つ目の仮面、封印が解けた感じですかね。どこかの監視者、残りは一つ、夢見の、私はあなたを見ている、まあいいや、戻りましょう、途中、あ、行きますね、いろいろ、永遠の眠りを読んでいる、これは私の最後の言葉、じゃあ次はどこに行こうかな、左かな、まあ、他に気になってる場所に向かいますか。さて、再び、ウヌの湖。こちらね、左の方。山の海でね、進むことはできませんでしたが、どうでしょうね。これで新たに行けるようになるのか、この左。あるね。やったね。こちらに進むと、一体何があるんだ、ずいぶん暗い場所ですね。お、ずいぶん広いな。まずは左。何はし。で、右ですね。なんか揺れてるな、画面が。何起きた？あれ？これショートカットかな？お、お、なんか出てきたよ。お、お、なんだあれ？なんかいた。それ調べよう。ウヌの携帯。ウヌ。まさかのチャーム入手か。これか。使用者の体をウヌに変形させる。
ソウルを放火する際に自分の姿を変え、敵の間を自由に動くことができる。あ、これあれかな。パワーを貯めてる時に、うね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 って動けるってやつかな。しかし、これはここ、これまでですかね。じゃあ早速今取ったチャームを使ってみましょう。これを使ってる間、あ、動ける？横に山割りで動けますね。これだけかな。まあ、より安全に回復できる的な感じかな。では次は、どっちかな。お、お、お、汚染された交差時。なんだこれは。不意に忘れた交差時に戻ってきたら、汚染されている。一体何が起きたんだ、ここに。わわわ。これ、下に道があると思うんですけど。行けませんね、こっから。敵もなんか変わってますね。強くなってる。ああ、爆発した。びっくりした。くっそ、どういうことだ。すごいな、なんか。この変化面白いね。今までのマップにこんな変化を起きるとな。ちょっとこっから下にね、奉仕の森に行きたいので、左に行ってみましょう。まあ、どこに何があるかわかりませんからね。慎重に、進んでいくか。こいつ強いな、こいつ。こいつ勝てえぞ。バカした。あらら。敵が、侵食されてますね。これダートマス大丈夫かな？ああ、こいつが強くなってる。なんか、うわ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 。爆発する。やべ、ライフが厳しいね。ライフを回復。うねうね、動きながら回復するか。以前ボスのいた場所ですが、ここには、特に変化はないかな。あ、進めない。ここも道が塞がってますね。ああ、これは新たな道を開拓する必要ありそうだな。どっかに道はないか、探りましょう。声がする。誰の声だ？あ、これ開けられる。何か発見。ああ、これは倒したことのある。ボスキャラ、ああ、こいつか。こいつを倒したんですね。三兄弟だったのか。どうした？やだやだやだ。かわいそうに。ああ、攻撃できる。倒してしまった。すまんな。夢見の釘。おお、また飛ばされましたね。ボス戦があるのかな。お、広い道だけど。おお、しまった。ああ、またお前か。おーおーおお、でかいでかい。うわうわ、でか、攻撃でか。ああ、なんか食らってる。すっごいでかい攻撃が。うわうわうわ、これ待て待て、めちゃめちゃ強いぞ。これめちゃめちゃ強いぞ。うわー、これ勝てないって。これうわー、死んでしまう。うわー、マジか。うわー、道がない。うわー、マジか。あ、ここに戻されるんだ。お金も減れませんね。これ難しいなー。まあいいや、挑戦してみよう。もうちょいね。きっとうまい攻略法があるに違いありませんが、これは難しい。ただの高いジャンプで。あ、いけるね。うわー、攻撃が厳しい。これかわせる。うわぁ。これ難しい。もう死んでしまいそうだ。うわぁ。頑張りましょう。
どうだ、そろそろ行けそうだ。3回目うぬで回復。おーっと、回復分かったけど、どうだ、とどめいけるか。あー、出た、また出た。おら、貴様、やったー。なかなか苦労したけど、実績のロッカー解除。力、正体を現したか。話を聞く。僕はみんなを守る力が欲しかった。あの騎士があの大きな鎧に包まれて眠っているのを見たとき、狂気に囚われたわけじゃない。僕はただ、でもその結果はどうなった。力じゃ救えないなら、そうすれば。お、うわぁ、うわぁ、エネルギー吸収1210。また随分溜まりましたね。そう、結構時間を要してしまいましたが、もうちょっとここ探っていきましょうね。イモムシが二段ジャンプ覚えたから助けられそうですね。イモムシを助ける。いや、ようやく助けることができたね。一番初めに見つけたイモムシかもしれませんね、今のは。敵が強力になってるな、ここも。こいつがなんか恐ろしい。イモムシの塚に行ってみるか。新たに何かもらえるかもしれませんね。ここは無事のようですね。さあ、お宝くれ。お金ゲットする。あほう。何か出したね。これ何か？ハローネスママンショー。ずいぶんお金がむちゃくちゃ手に入るね。まだくれるぞ。すごいな。これまでか。待ってよ、なんか音がする。ドックンドックって音がするぞ。これあれかな、封印が溶けてきたから。なんかね、変化起きてるんでしょうね。それは影響で。ここね。一体どうなってるんだ。うわぁ、眩しい。残りは一つ。うん、しかしこれ以上変化ないね。